はい、ここはですね、この井野穂井さんの踏み板セットの負荷調整をね、自分でやる、方法を紹介したいなと思います。この井野穂井さんね、ここのネジついてるんですけど、ネジをちょっと長さをね、長くすれば負荷調整できますよっていう風な売り文句ではいるんですけど、実際できないというか、ほぼできてないので、自分でね、ちょっと改造して負荷調整する場合どうすればいいのかっていうのを今回紹介したいなと思います。まあ、用意するのはこのインパクトドライバー、まあ、なければ、まあ、このドリル、2.2 ミリのですね、このドリル、まあ、あればなんとかなんじゃないかなと思います。まあ、入れ方としてはですね、こちらの台座の部分に爪楊枝を刺せるようにしたいので、この 2.2 ミリのドリルでですね、なるべく上の方ですね、に穴を開けます。はい。このような感じに穴開きました。これをですね、4箇所。まあ、真向かいですね。真向かいに1箇所、2箇所、3箇所、4箇所。東西南北のように、穴を開けていきます。はい。穴がですね、このように開きましたので、この穴の部分にですね、爪楊枝をね、差し込んであげると、負荷調整がですね、できます。別にこれ4本じゃなくてもね、2本だけとか、でもいいかなと思います。はい、このように、まあ穴熊かけたくないならやっぱり4本ぐらいかけるといいかなと思いますね。よいしょ。はい、はい、このようにね、穴を開けたところに、爪楊枝を刺してあげると負荷調整ができます。これはね、別に、このように折ってしまっても、罠はね、負荷調整ができますので、このようにしてあげると、まあ別に折らなくてもいいんですけど、気になる方は折ってあげるといいかなと思います。はい、こうですね。一回これの状態でちょっと里進みますか、罠を。はい、ここにですね、セットしてあげて、イノシシがドンと、はい、いった感じです。まあ、参考にしてみてください。もしなんと思ったら、いいねボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。まあ、一部折れてないのもありますね。はい、こんな感じです。